異変。うちで俺の彼女、親友の富山と酒飲んでた俺。その夜中、目が覚めた俺。あれ？二人は？彼女、俺。マジ？山口を返したあたりで彼女からメール。今日、帰り遅い？いや、もうちょいで帰るよ。どうした？明日、岡山くんとこ遊びに行かない？岡山は富山と同い年で、俺の一つ下の男。俺の高校の後輩で、親友の一人。富山くんが明日遊びに来るから、彼女ちゃんも、一致とおいで行って。了解。明日休みだしいいよ。行くわ。連絡しておいて。はい。メールのやり取りが終わり、とりあえず岡山にメール。明日行くからな。一致さん了解っす。富山からも聞いてます。おかしくね？なんで岡山くんが誘ってるって言ってたのに、富山から岡山に連絡が入ってるんだ？彼女、富山、岡山、って経路だよな、これ。とりあえず、帰ることにはしたが、どうしようもなく落ちた気持ちで帰った。時間は22時を過ぎた頃に帰宅した。彼女がペタペタと触ってきたが無理だ。そんな気持ちになれるわけがない。俺は寝たふりをしてるうちに、本当に寝てしまい、土曜日の朝になった。二人で岡山の家に向かった。岡山の家に富山はすでに着いていた。ここからは、普通にゲームしたりして遊んでた。夕方、飲み物がなくなり、彼女が買いに行くと立つと。俺、ついてきます。と二人で仲良く出て行った。どうしようもねえなこれ。と思ってたところに、岡山が話しかけてきた。一致さん、ちょっとおかしくないですか？何がよ。いや、なんとなくですけど、今日一致さんおかしいですよ。ああ。うん。あのさ。と、もういいや、どうにでもなあれ、と先週の週末の話、この前の木曜日の話、昨日の話をぶちまけた。が、岡山くん。あの顔真っ赤ですよ。ルセン何言ってるかわからないけど、わかった。岡山くん、キレてます。完全にキレてます。暴走モード入ってます。とりあえず俺トイレ行ってくるわ。トイレに座り、至福のひとときを過ごそうとしたとき。ガチャ、ドアが開く音がして。ただいま。と聞こえたと思った次の瞬間、部屋の中を脱出する足音。そして、お前らー、座れー。はし？そこに座れっつってんだろうがよ。出ていいっすか？岡山は24歳、175センチ、学生時代柔道をやってたり、その他スポーツ全般万能。かっこいい猿顔。俺はトイレから出て、玄関で訳もわからず、正座させられてる二人を見た。これ何？何の冗談だよ。ドッキリ？お前は、またかー、許せん。お前は許せん、また一致さんのか。彼女がどうやら状況を悟ったようだ。俺を見て泣き始め。ごめんなさい、ごめんなさい、ごめんなさい。おめえは黙ってろ。今は富山が先だっつってんだろう。いや、だから何が。岡山が富山を蹴った。軽く小突いた感じの蹴りだったが、富山はガリ、岡山は体格は結構いい。横にふらつき壁にぶつかる富山。言ってえだろうが。なんだよこれ、おい、ふざけんな。おめえがー、ふざけるなー。さすがにヤバいと感じ、とりあえず岡山を引き剥がす。お前らとりあえず中入れ。岡山もわかったから、中でちゃんと話そう、な。一致さんがー、そんなんだからー。いいから、とりあえず。な。頼むよ。俺は体格がいい方じゃないので、必死に体に力を入れて岡山を止めてた。ちょっとだけおしっこ漏れたけど。そして、4人で部屋の中へ。二人はまた床に正座させられた。部屋に戻ったものの沈黙が流れる。俺としては、どうであれ可愛い彼女に違いはない。正座させるのもあれなので、お茶を入れてとりあえず別々で話そうと提案した。岡山はカッカしながら。ちょっと、富山に言いたいことと、聞きたいことがあるんで、外行っていいすか？いいけど、絶対手を出すな、頼むから。わかりました。行くぞ、富山。だから、なんで。おい、いい加減にしろ。とりあえず言うこと聞いていけよ。富山は岡山に引きずられて外に二人で出て行った。さあ、彼女と二人きりだ。いつも二人きりだけど、いつもと違う場所で二人きり。ごめんなさい。本当にごめんなさい。どうやら完全に関連した様子。何に対してごめんなさいなの？浮気、してました。ごめんなさい。大好きだった可愛い彼女が、歪んで泣いている。彼女が泣くのを見るのは、付き合う前に見て以来見たことがなかったので、すごい困惑した。浮気って、いつからなの？夏。いや、春くらいから。俺、呆然。春ってあんた引っ越したの4月だよ。冷蔵庫とか車とか新居とか、それ以外にも家具とか新しくして、暮らし始めたばかりじゃん。確かにその頃、俺は仕事を変えた。完全土日休みの職場から平日に休みがあるような職に転職した。それも新居の費用やら車の購入での負担に耐えれるようにって思ってしたのに。春っていつ？ゴールデンウィーク前？あと？いつから？ゴールデンウィークより前。引っ越してちょっと暗いから。はぁ、で、あとは？はい、
月に1、2回くらいで会ってました。どうして？最初は引っ越して新しいお家で慣れなくて、いっちちゃん週末いない時多いから。多いからなんだ？確かに週末いない時に、あいつらと遊んでてもいいよとは言ったけどさ。だから、週末に富山くんたちを呼んでくれてたでしょ？最初は話して、寂しいよって愚痴ってただけなの。何回家で二人きりの時があって、キスされてそのままズルズルと。ズルズル何？だって、キスしたことバラしちゃおうかな、とか言われて、だんだんとそれだけじゃなくなって。嫌だって言ったのに、いっちちゃんにも話したくても話せないし、どうしようどうしようってなってるうちに、会うのが当たり前になって、泊まるのが当たり前になっていって。俺ここで記憶なくなる。記憶がなくなったというか、真っ白になった。もう綺麗に目の前が真っ白。彼女にいくつか質問しようと思っても頭が働かない。思考停止状態のまま、時間が少し流れたところで、富山と岡山が帰ってきた。富山の服の首のあたりが伸びてるように見えるが、気にしないことにした。いっちさん、もういいっすか？その声で真っ白な視界から、現実に戻ってこれた。岡山と富山を玄関まで迎えに行くと、岡山は思いのほか落ち着いていたように見えた。だが、それは俺の見間違いだった。彼女が視界に入ると、すごい形相で彼女を睨んでいる。彼女は相変わらず泣いている。富山は首のあたりが伸びた服を着ている以外は、悪びれる様子もなく普段と変わらない。とりあえず、トイレ行くわ。ちょっとそこ座ってて。そう言い残してトイレに向かう。だって、彼女と富山が帰ってくるあたりからトイレ我慢してたから、限界近かった。トイレから戻り今度は俺が富山を連れ出そうとすると岡山が。彼女さんいいっすか？いっちさんいるのに何考えてるんですか？ごめんなさい。岡山くんまで巻き込んじゃってごめんなさい。なあ、とりあえず、俺と山と話してきていい？いや、ここで4人でいいっすよ。彼女さんに聞きたいこともあるけど、いっちさんいないとこで二人きりとかになりたくない。彼女、絶句しつつまた泣きが加速した。富山はその間ずっと俺を見ていた。睨んでたというより、ぼーっと見ていた。岡山の提案を受け入れて、そこで4人で話すこととした。岡山県行ってくるわ。いっちの頻尿が心配。4人でとりあえず座る。沈黙。なんかあったことは認めるんだよな。テーブルの向こう側に、二人が座った状態で問いかける。はい。で、いつから？だからそれは、さっき。この前が初めてです。え？この前？先週からってこと？はい。俺がタバコを吸いにキッチンに行った時に、そこで話しててそんな雰囲気になったので。それはどっちから？雰囲気だからどっちとかないかもしれんけどさ。手を握られたりして、こっちも気分が乗ってしまって。すいませんでした。この時の彼女の顔はすごかった。睨んでるような驚いてるような、泣いてるような。それでいて半分笑っているっていう、すごい顔をしていた。岡山、そう聞いたのか？さっきそう富山から聞きました。それで、木曜に二人で遊んだんだな。え？え？え？彼女無言。岡山くん。途中から興奮してて俺の話がすっ飛んでたらしい。木曜って何すか？さっき話したじゃ。嘘つき、嘘つき、嘘つき、嘘ばっかり。私悪いよでも私だけ悪くない。彼女壊れた。後から聞いたのは、富山を連れ出した岡山は、興奮して富山に対して、しょっぱなから。いっちさんから聞いたぞ。てめえ、またかよ。ふざけんなよ。おめえ何考えてんだよ。なんでキスとかするんだよ。よく人の家でそんなことできるな。と、叫んだとのこと。そこで富山はさっきの話を岡山にして、その場を収めたらしい。岡山はてっきり彼女から誘って、彼女をプレイ好き女認定。てめえが諸悪の根源だとの思考に至ったとのこと。彼女が劣化のごとくわめき出した。だが、違う違うというだけで容量を得ない。さすがにかわいそうになったので、彼女の横に行って少しだけ背中をさすった。彼女は泣きながら、必死に何度もうなずく。これは、ちょっとさすがにムカついてきますよ、俺。ちょっといいかな？君、この前寝てたよね？自宅で。この前ってメールしたじゃんかよ。寝落ちは謝ったじゃんかよ。お前、その日自宅にいなかったよね？いたわ。言いがかりつけんなって。そうか？おかしいぞ。だって、その日俺お前の家行ったぞ。寝てたから気づかなかったんだろ。家の前来たってなんだよ。だって、お前の部屋電気ついてなかった。だから、寝てたって言ってるじゃねえか電気ついてなくてどこがおかしいんだよ。んじゃ、なんで車なかったの？兄貴だろ。あいつが乗ってったんだよ。あのさ、兄貴さんが自転車乗って、コンビニの方行くの見てるんだけど？それは。おい、どういうことだよ。どういうことなんだよ。俺聞いてねえぞ。岡山く、いや、岡山さんの顔色がやばいです。あのさ、木曜日、こいつ、友達の家に行ったことになってるんだわ。結局、いなかったのは俺も確かめてる。で、お前は家にいなかったんだろ？いや、だからそれは。そう、岡山が立ち上がった。あ、やば。甲高く乾いた音が響いた。岡山、手を出すなって言った。
あれ？岡山は立ったままテーブルの向こう側だ。彼女が立ち上がりざまに、いきなり、富山に平手を見舞った。あんたのせいで、いっちちゃん苦しんでるのに逃げるの？私だけ悪者にして逃げるの？ふざけないで、あんたのせいで、こんななのに。一気にいろいろなことをまくし立てる彼女。岡山くんはポカーン状態。ちょっと、彼女ちゃん。やめようか。なだめて話したとこに座らせた。また沈黙の時間。彼女、あんたのせいでって、自分は？クズがクズに説教か、胸熱すぎるわ。で、ちゃんと話してくれないかな。別に取ってくようとか思ってないしさ。それに、うちの彼女は泣きながら謝罪しながらこいつなりに話してくれた。多分、こいつの中のことを全部ね。なのに、お前逃げるの？お前、この後どうするの？こいつと付き合う気？いや、それは違うんですよ。岡山が富山を睨んだ。富山はまた黙る。こいつも悪い。それは確かにそうだ。だが、うちの彼女だけ悪いってのはおかしいし、お前嘘ばっかりじゃん。まず、もう一回全部話せよ。それ次第で考える。だって、はいだろうが、ひゃい。ここから富山はやっと話し出した。聞こえるのがやっとの、かすれた声で話し出した。だいたい、こんな流れです。で？え？全部話しましたよ。ちゃんと話しました。それだけ？これだけです。そっか、わかった。で、お前今後どうする気？こいつと付き合う気はないんだよな。彼女さんには悪いですけど、ないです。で、山口と付き合ってくわけ？できればそのつもりです。ふん。で、俺とは？ちょっとだけ時間ください。一人で考えさせてください。車のキーとか置いていくんで、ちょっと一人で考えさせてください。わかったよ。行ってこいよ。ありがとうございます。富山は携帯だけ持って出て行った。彼女を落ち着かせてると電話が鳴った。富山からだった。すいません。横の公園にいるんで、来てもらえますか？わかった、すぐ行く。すっかり通常モードの岡山に、彼女を頼んで公園へ向かう。んで、どうするの？できれば、今後も一致さんと友達でいたいです。え？友達でいたい？無理だろ普通。今日の今日だろ、無理だわ。それだけ？はい、それだけです。じゃなくて、ごめんなさいもないの？ごめんなさい。俺は笑うしかなかった。もう、なんか馬鹿らしくなって笑った。まあいいや、俺はもういいわ。友達付き合いはどうなるか、今すぐ答え出せない。そう言い残して岡山の部屋に戻り、彼女を連れて自宅に戻った。車の中で、彼女はごめんなさいとだけ、ずっと呟いていた。そのまま二人で自宅に戻り、別々に風呂に入り、彼女はベッドで俺はこたつで寝た。朝、俺の携帯が鳴った。相手は富山だった。今日、昼過ぎにお邪魔していいですか？もう一度、ちゃんと謝罪させてください。わかった。昼過ぎに奴は来た。手ぶらで家に来た。玄関ではさすがに俺もあれなので、部屋の中に招き入れて、富山の話を聞くこととした。この度は、本当にすいませんでした。一致さんにも、彼女さんにも取り返しのつかないことをしてしまいました。今後考えうる限りのことをさせていただきますので、その上で許してもらえれば、また友達付き合いをしたいと思ってます。謝るの俺にだけ？一応、あいつにも謝ってあげてくれないかな。彼女さん、すいませんでした。いろいろ事情はありましたが、すいませんでした。んで、今後どうするの？どうすればいいでしょう？それ考えてないの？うちら別れるよ。同棲3年してました。でも、もう終わり。この家も解約するし、俺は実家に帰る。こいつも住むところ考えなくちゃならない。それなのに、どうするとか考えてないの？謝罪はわかったよ。別に金取ろうとか思ってねえし、いいわ。ただし、周りにはどうしてこうなったかはちゃんと伝える。悪いけど、俺らが別れた原因も話す。すいません。何も考えてなかったです。謝ることしか考えてなかったです。なので、時間をもう少しいただけますか？いいよ。また連絡してきてくれれば対応する。ありがとうございます。そう言って、奴は帰って行った。やっぱり、別れるしか、ないよね。ごめんね、ほんと。私がダメなの気づいてたのに、ちゃんと一致ちゃんに言えなかった。ごめんね、でも、ありがとう。最後までちゃんと彼女扱いしてくれて、ありがとう。物扱いされても仕方ないって思ってたのに。こっちこそ、気づいてやれなくてごめん。でも、別れることは止められないし、俺は実家帰るわ。お前はどうするんだ？実家戻る？どっか別の場所借りる？ちょっとだけ考えさせて、もらっていい？いいよ、どうせすぐ解約ってわけにもいかないから、その間は考えればいいよ。いっちちゃん、ありがとう。そのまま彼女はまた部屋に閉じこもってしまった。俺と彼女はお互い実家も近く、この住んでいる部屋も、そう遠い場所ではない。とりあえず彼女のことは心配だ。相当疲弊しているのが見てわかる。なので、こう提案した。なあ、とりあえずあとちょっとの間俺はここにいるわ。引っ越しの荷物の準備もあるし。当面、彼女は同居人にとして過ごすことにした。寝る部屋は別々。
ご飯当番なんかはそのまま。ただし、隣に座ってご飯は食べなくなった。富山からの連絡はないまま時間は過ぎ、ある日、山口からは、別れたよ。一発蹴り倒しておいた。と笑いながら電話があった。そして、あの土曜日から1ヶ月経ったくらいに、俺は部屋を出た。元彼女はだいぶ落ち着いていたし、実家の人たちにも知られて、十分制裁は下ってると判断した。富山は周りに、俺にはめられた、と吹聴していたようだが、そこは信頼感抜群の岡山によって、完全崩壊し、仲が良かったグループからも、避けられていったようだ。元彼女は、とりあえず解約まであと1年あるので、その間はここに住むことにする。一人でギリギリなんとかできるから、と言って住むことを選択した。実家に戻った俺、山口からのメールが多くなってた。俺もなんとなくだが、メールを返し、二人で遊びに行ったりもするようになった。もともと俺と山口、富山、岡山は同じグループだったが、それ以来、俺自身が疎遠になっていった。ただ、山口とだけ連絡を取っているような感じだ。元彼女はというと、ずっと部屋に住み続けているようだ。後に共通の知り合いだった長野と付き合い、そして結婚。とりあえずは、それなりに幸せにしている。山口とは、その後なんとなく連絡が少なくなり、その間に、俺に彼女ができたことにより、本格的に連絡を取らなくなった。そして富山の奴だが、あいつが俺に言った言葉。すいません、何も考えてなかったです。謝ることしか考えてなかったです。なので、時間をもう少しいただけますか？あいつのもう少しってどれくらいなんだろう？ふとテレビを見てみた。23時1分だ。あの木曜日から、10年経ったんだな。ここまでお付き合いありがとうございました。イッチが、これから良い人生を送ることを祈る。